日本は政治が最近しっかりしないと思いますが、幕末みたいになんとか日本のために働ける人できてほしい。現政権が外国人にばっかり税金を使うのが腹立たしい。政治がまともに作用して、トヨタ清さんが投げなくても良い日本に変わってほしい。どうしたら変われますか？ひろきさん、総理大臣になってくれませんか？明治維新がなぜ起きたかっていうと、国がやばい状態だったからなんですよね。黒船が来て、で、その後イギリスと九州が戦争してとかっていうので、割と日本ってこのままだとやばいよねっていう状況で、じゃあなんとかしなきゃいけないっていう。なので、やばい状況にならないと、人というのは変わらないんですよね。で、日本の政治がしっかりしてないっていうのは、むしろ日本の人たちが、まだ結構平和で生きてるってことだと思うんですよ。フランスがじゃあギロチンでバンバン王様殺してた頃って、やっぱり一般市民の人たちが結構苦労していた時代で、なので自分たちでクーデター的なものを起こして、死んでもいいからこいつら王侯貴族をぶち殺すぜっていう。でも別に今の人たちってクーデターを起こして死んでても何とかしなきゃいけないというほど、やっぱり民衆は困ってないと思うんですよね。なのでそういう意味でいくと、長期的にはかなりやばい状況になるよねと思ってもいながら、徐々に悪くなっているだけなので、そんなに困ってないっていう現状だと思うんですよね。で、確か、今年0.5% 人口減ってるんですよね。83万人だか86万人だか、日本人減ってるはずなんですけど、っていう感じで、毎年毎年人口がどんどん減ってるという状態になっていて、ただ外国人は自民党が増やしているので、日本人ではなくて日本に住んで働いている人の量だとそこまで減らなってるように見えないんですよ。っていう形で、どんどん僕から見ると悪化はしてるんですけど、とはいえ表向きはそこまで歪みが出ないようになってるので、結果として問題がどんどん先送りになるというのが続いているので、なので先送りになっているものがそろそろもうまずいよねっていう風に7月31日になるのかな。一応7月31日に日銀が利率を上げるかどうかっていうのがあって、利率を上げるんじゃないかなというふうに世界中の人は思っていて、今、円高基調なんですよ。で、ただ、どれぐらい上げられるかっていうので、今、じゃあ、マンションとか安いよねって言ってて、割と安い金利だからっていうので、マンション借りてますとか、会社とかでも安い金利だからっていうので、会社で金借りてますっていうところがあったりするんですけど、金利が上がってしまうと、そこら辺が一気に回らなくなる可能性があるんですよね。なので、金利上げないと思う、上げないよっていうので、これ上げなかった場合どうなるかっていうと、じゃあ日銀金利上げられないんじゃんってなると、もう円安かなりの勢いで進む可能性があるんですよね。金利を上げない限り、アメリカの金利が高いので、円安という構造がずっと続いてしまうんですよ。金利を上げることによって、そこを止めるんじゃないかというのがあるんですけど、ただそこで金利が上げられないのであれば、じゃあ、円安のまま続くよね。むしろ金利上がらないんだから、ドルに変えて、ドル貯金とかにした方がいいよね。円で持ってるだけ損だよね。っていうことになっちゃうので、それがやれないっていうのが明確、利率を上げるというのができないというのが、世界に明確にしてしまうっていうことが、むしろマイナスなんですよ。とはいえでもじゃあ、金利上げられんのっていうと、金利を上げることで日本経済が結構傾く可能性もあったりするので、なので、どうすんのっていうのが、僕これ答えないんですよ。もちろん段階的に上げるは抽象的には言えるんですよ。じゃあいつ段階っていつ来月何パーセント上げんのみたいな。っていうので、長期的には段階的に上げるは正解なんですけど、これを何月に何パーセントずつ上げるのが正解なのかというのが、誰もわからないんですよ。なので、ちょっとだけ金利上げてお茶を濁すというぐらいで、お茶を濁せればいいけど、それによって日本企業で何らかしら破綻ですとか、マンション金利上がりましたとかっていうのになるとか、円安止まれませんってなると、っていうので、0.1 ずつとかになっちゃうと、こいつらそんなに一気に上げないなってなると、結構円安にいっちゃうんですよ。要するに0.1 ずつ、半年に 0.1 だと、1年間で 0.2 しか増えないよね。1年間に 0.2 しか増えないんだったら、これアメリカのドルにしてた方がいいよね。っていうので、ドルだったらじゃあ 5% つきますって言うんだったら、全然 0.2 ずつしか増えないんだったらドルに入れた方がいいよねって一気にみんなドルに行くんですよ。っていうので、舐められちゃうんですよ。いきなり 1% とか上げちゃった方が、むしろ、こいつらちょっと一気に動くかもしれないから怖えなっていうので、あんまドルに一気に行かせない方がいいよなってなるんですけど、
いきなり1%とか開けたら、変動金利にしてる人たちのマンションの返済大丈夫みたいな話になったりするので、だからね、答えがね、わかんないんですよ。いや、だからどうすんのかなっていう。ニーサで外貨にしてる系の人たちはその方がいいってなるんですよね。なので、どうするのかなっていうのが知りたい。様子見はするとは思うんですけど、なので、僕が思いつかないウルトラ C を頭のいい上田さんとかが思いつくのかもしれないですけど、どうなるのかなっていうふうに思ってます。あそこまで頑張った石丸さんが大差で負けたのを見て、日本を変える方は選挙とかの成功法ではなく、ボードとかを重ねても無理じゃないかと思います。少子化が問題なのは高齢者優遇があるからで、もう一度成田さんが言うように若者が独立国を作るか、高齢者へ全面政党を仕掛けると思っています。このシナリオはありえますか？仕掛けても負けますけどね。僕、大阪都構想の時にも、そうなんだなと思ってたんですけど、大阪を都にするって、なんかちょっと面白そうじゃないですか。ワクワクするじゃないですか。なんか今までと何が変わるのかなみたいな。どうなるかわからないけど、変化をする。あ、これ面白そうって思う人と、変化イコール悪いことであると考える人。どちらの方が多いのかっていうのを僕見てたんですよ。大阪都構想。で、2回やって2回とも変えるのが嫌だっていうのが多数だったんですよね。東京都もやっぱり若い人が頑張るっていうので石丸さんがやったんですけど、蓋を上げると20代、30代、40代も確か石丸さん投票してる人多いのかな。でも60代、70代とかはやっぱり小池さん投票してる人が多いので、結果としてもう勝ちようがない。ほぼダブルスコアで石丸さん負けましたっていうので、基本的には大多数で投票するというタイプでは勝てないので、NHK 党とか、令和とか、国民民主党とか、参政党とかっていう、ミニ政党ってあるじゃないですか。参議院議員選挙とか衆議院選挙とかで、一気に数百人が受かりますっていう時になると、都知事選とか1位しか受かんないんですよ。でも、じゃあ、比例代表選ですとかってなると、割とボコボコと人数受かるんですよね。大きな区域とかだと、じゃあその地域の中で4人受かりますみたいになったりするので、そうすると結構マイナーなところでも若者が一気に票を集めると、国会議員作れたりするんですよ。っていう感じで、若い人の国会議員を増やすっていうのをやると、国会議員の中で若い人層というのがそれなりに出てくると思うんですよね。で、そうすると、今までだと見向きもされないんですけど、若い人層がそれなりに多くなると、じゃあ若い人に考慮した法案を作った方がいいよねっていうふうに、割と古い政党とかも考慮する可能性があるので、なので、出馬している人の若い人にとりあえず投票するっていうのをやる。政策がどうこうとかって、ぶっちゃけ聞いてもしょうがないんですよ。政策を聞いて政治家を決めるべきだよねっていう人たちってちょこちょこいるんですけど、一人の政治家が言う政策が、そのまま実現されることって国会議員に関していくとほぼないんですよ。例えば野党がいくら政策をこんな日本にしたいですって言っても通るわけないじゃん。だって野党なんだもん。与党が政権運営するんだから。で、与党だとしても、じゃあ与党の政治家の一人がこんな政策をしたいですって言っても、できるわけないですよ。で、岸田さんも多分やりたい政策はあるだろうけど、結局国会議員の顔色を見て通せる法案、通せない法案っていうのを状況を見てやってるので、なのでやりたい法案が通すなんてまずできないんですよ。なので、政治家が政策を言ってるっていうのは基本的に無視して大丈夫です。政策の通りになりません。こういう公約を出しますみたいなので、花粉症ゼロとか満員電車ゼロとかっていうので、公約を7個挙げた小池さんっていう人が東京都の知事をやってたんですけど、7個のうちほぼ全部できなかったんですけど、第2期当選したんですよね。で、第3期はね、多分公約もあんま言ってないんじゃないかな。なんか2期の公約もふわっとして確か公約ページ消したんだと思うんだけど、でも結局みんな投票して受かったんですよ。なので、公約を言うこと、公約を実現することっていうのはあんまり関係ないんです。なので、もう言ってることは信用できないので、で、若いとか女性であるとかは永遠に基本変わらないので、もうそういう要素で投票する方が、まだ社会は変わる可能性あるんじゃないかなと思いますけども。橋本さんや N 国の立花さんのような論破系の政治家はなぜ短命なのでしょうか。また石丸さん、今後政治家として直的に活躍できると思いますか。まず橋本さんは単純に政治家をやるよりタレントの方が儲かるからっていう、至極当然な話だと思うんですけど、立花さんもそうだし、参政党の神谷さんもそうですけど、結局ワンイシューで、なんとなくのイメージでふわーっと受かった人って、結局こいつ政治家にしても社会は何も変わらんやんっていうのが分かっちゃうので、なので飽きられて人がいなくなるっていうので、もともとスポーツ平和党とかもそうなんですけど、ミニ政党って基本的には短命なんですよね。
なので、令和とか国民民主党に関していくと、短命ではなくて、割とちゃんと伸び続けてるので、そこら辺はすごいなと思うんですけど、まあそうじゃないところは短命で終わるっていう構造上の問題なのかなと思いますけど、選挙を宣伝の場として使ってるビジネスっていう人たちもいますけどね。一発屋芸人。まあ確かに一発屋芸人なんですよね。イメージで一回見たら面白ってなるけど、別に二回三回見てもな、みたいな。毎回同じ話してるしな、みたいな。っていうので、割と飽きられちゃうっていう感じじゃないかなと思うんですけど。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。